冬子の晩酌、乾杯。さて、今日は3時間のコーチングセミナーのお話です。このセミナーの中では、コミュニケーションの活性化のために何が必要かっていう話をお伝えしています。で、その中でワークもやるんですけれども、その一つ、拾うっていうことをちょっとお伝えしますね。私も常々感じることがあります。それは1対1の誰々さんって言って話し始めるコミュニケーションに対しては返事があるんだけれども、じゃあ皆さんどう思いますかって言った時には誰も返事しないみたいな感じのことがよくありますそうだよね。自分に直接言われてるわけじゃないだから自分が答えなくても他の誰かが答えるんだはずと思って放置してるっていうことがあると思うんですけど、言った私はさ、どう思ってるかって言ったらとっても寂しい。例えばボールをね、みんなって言って投げたらポトって落ちてみんな見てるのに誰も拾おうとしない、あんな感じイメージつきます？もうこれさ、ボール投げた人はとっても寂しいんですよねこれをね、歴史的に調べてみたというか、人から聞いた話でもしかしたら沖縄の人こうなんじゃないかなって思ったのが、とある場所でね、川が頻繁に氾濫する場所があったんですって。でその時にね、勘の高い人がこれはね、人柱を立てないといけないってなったらしい。で神のお告げでね、そしたら最終的にどうなったと思います？人柱って、つまりは言い方悪いけど生贄よね。じゃあ誰がやるかって言ったらね、最初に言い出しっぺ、この人が人柱に立ったんだって。そっから言い出しっぺが責任取らないといけないみたいな風潮になって、そこから言わぬが仏、触らぬ神にたたりなしみたいなね、そんな風に口に出さないようになってしまった県民性の土壌が築かれたんじゃないかっていう話を聞いた時に、あはなるほどねって私は思ったんですけど、だけど今は人柱なんてないじゃないですか。だし言い出しっぺがじゃあ責任取ってやってくださいねっていう、そうなってしまうと、じゃあ言った人が割りよくっていう風になるでしょ。そしたら安心してみんな物が言えなくなるじゃないですか。なのでアイデアを出しました、意見を言いましたって言ったら、ありがとうね、じゃあみんなでどうしようか考えようっていう風に、さっき言った投げたボールをキャッチしてみんなでじゃあ考えようっていう雰囲気作り、コミュニケーションっていうのを取った方がいいなって私は思うわけよ。だからそれをセミナーで話してる。どうやこれやるだけでもね、コミュニケーションすっごく良くなるし、会議の場での意見の出方が全然違う。興味のある方はこのセミナー受けてください。よろしく。乾杯。バイバーイ。